の時点で似てないと、後々厳しいかと思います。次はいよいよ口を描いて完成に持っていきますね。はい、髪の毛をより下にこうに描いていきますね。丸い感じで大丈夫です。こう丸くなってますね。ですね。唇も特徴的でとてもキャラっぽい感じなので描きやすいかと思います。そして肩ですね。男性ですので、割としっかめで気持ちしっかりめでも肩幅広い感じでもいいかなと思います。すいません、お待たせしました。では、下書きですね。いつものように鉛筆で書いていこうと思います。はい、まず、普段、いつものように順番で書いていきますと、前髪ですね。前髪の方から順番に書いていこうと思います。ちょっとこの位置をだいたい測って、頭のトップですね。わかるように、これぐらいかなって見ていただいて、髪の毛これぐらいの厚さだなってちょっと、なんとなくでいいので、書いていただいてもいいですね。これぐらいで収めたい。で、髪の毛これぐらいで収めたいっていうふうに、ちょっとね、上の方に行っちゃったり、下に行っちゃったりも気をつけてください。ながら見ていただきます。そして、首も長いので、そのあたりも気をつけながら描きます。はい、こうして、フェイスラインですね。だいたいこんな感じかな。ちょっと、面長な感じ。そして、頭のラインですね。頭頂部をちょっと気にしながら描いていきます。これでいいかなと思ったら進めていきます。髪が感じですね。はい。こんな感じですね。耳もこの方大きく特徴的です。メガネと耳とですね、髪型ですね。バランスよく見ていただいたらとっても描きやすいかと思います。大体でいいので描いていきます。こちらも左右対称で、大きめに描いて全然いいかと思います。デフォルメじゃないんですけど、これぐらいの耳の方だと大きめに全然描いてもいいかなと思います。はい、耳と髪型描きましたですね。この時点で特に違和感がなければ進めて、では首ですね。似顔絵では首は短めに描くんですけど、これぐらいの長さの方ですと長めに描いてもいいかなと思います。今回は2枚服が重ねている感じをこのように描いていきます。中の T シャツと、そして腕の方まで描いていただいて、肩ですね。そして上着をカーディガンみたいなのを羽織っている感じを出していきます。はい、ここまで描けて大丈夫かなっていう風な感じがつかめたら、もう少しですね、修正ですね、直見ながら描き足していきます。前髪もちょっとだけくるんとしていますね。はい。で、この幅の髪型ですね。この幅とかね、よく見ながら。で、左右バランスよく、対称よく見ながら描いていきます。髪の流れもここでね、柔らかい感じですね。表現していきます。で、ここの髪の厚さも割とありますので、はい。このあたりもよく注意しながら、耳に乗っかる感じですかね。はい。こんな感じかな。ふんわりした感じ。キノコ型でもないんですけれども、若干それに近い感じで、髪の毛がこの頭に乗っかる感じですね。はい。このさっきも言いましたように、この頭のラインに髪の毛が乗っかる感じですね。表現していただいたら、より上手に見えるかと思います。で、このラインですね。とても大事ですね。髪型に沿った輪郭ですね。これも表現していきます。はい。ここまで描けたなっていう感じでしたら、もう少しだけ線を濃くしっかりと描いていきます。ペン入れしますので、普段のようにペン入れしますので、しっかりと納得いくまで書き込んだり修正していただきます。はい。では耳の中ですね。耳も丁寧に描いていきます。シンプルバージョンでいいです。はい。このラインとこのラインですね。こういう風に書いて書く。はい。そして、この下。はい。だいたいこんな感じですね。輪郭が描けました。はい。ですね。このように忠実に描いてもよく似てくるし、あれなんですけど、この絵で言うと、こっから首が出てるんですけど、ここまで描くとちょっといかつくなってくるんで、若干このラインですね。ちょっとだけ表現しておきます。いいかと思います。はい、ここまで描けましたですね。下書きですね。
ちょっとこちらの輪郭と髪型ですね。いつものようにこの時点で似てないと、後々厳しいかと思いますので、しっかり見せて描いていただいて、ある程度描けましたら、また見せていただけたらと思います。はい、このままお待ちくださいね。はい、はい、大丈夫です。はい、ありがとうございます。はい、これで見れるので、はい、大丈夫ですね。はい、とっても素晴らしいと思います。上手に、はい、どんどん上手に描けていってると思います。こちら。いい感じですね。絵心ありますね。素晴らしいですね。私の下書きと、はい、なんか、あんまり変わらない。すごい、すごい。いいんじゃないですかね。はい。でも全然大丈夫。ちょっと右側ですね。ここの髪がちょっと左と比べて、こんもりしてるかなっていうか。で、あと耳なんですけれども、細かいんですが、ちょっと上がとんがり耳になっちゃってるので、こちらですね、かわいい、ちょっともう少し横に広い感じのお耳なので、はい。もうちょっと、なんていうか、耳が立ってる感じですね。隠れてない。こういう方の耳もいるんですけど、こういう風に立ってる耳の中が見えてる感じの方なので、はい。そのように、とんがる耳とかいろいろなるんですけど、そこもよく。耳大きいんですね。そうですね、大きいです。では中身を描いていきます。いつものように、大体でいいので、薄く十字線を描きます。薄くでいいですね。はい。そして、鼻の位置を決めます。こちらの方の鼻ですね。中心よりも、普段の大人の方の顔よりも若干上だなっていうイメージで鼻の位置を決めていきます。修正はできるので、大体でいいです。鼻ですね。鼻、こちらかわいい感じのお花なので特徴的ですね。割としっかり描いても男性ですし、いいかと思います。そして、鼻を描いたら次は目ですね。目もすごくつぶらで二重で、可愛らしい感じ。で、若干つっているので、そのように描きます。そして、目と目の間は1個分ぐらい。狭くもないですね。少し広めに描いてもいいかなと思います。でも、その輪郭からの距離が、あるので、あまり大きくなく、でも、その縦に大きくですね。横に大きくじゃね、目ですね、描いていきます。そして、こちらも、大体の位置を書いて目も大きめに書いていいんですけど、この距離は若干いつもより短めかなって感じですね。そして、二重のラインですね。はい、書いていきます。二重のラインは、その切れ長二重さんじゃなくて、このように終わってるんですね。広がってなくて終わっているので、そのように書いていきます。そして二重のラインですね。とてもしっかりした二重ですね。なので、このように書いていきます。二重もいろいろあって、綺麗なこういう二重とか、で、取っている二重とかあります。書き分けられるとすごくいいかと思いますね。はい。消します。直線で書くとまたあんま良くないので、こういう風に、ちょっと難しいんですけど、こういう風に。イメージ、つってるな、ここでつってる感じをね、出せたら思います。よればよるほど子供っぽくなるので、大人ではなくって、その幼さも出したいなって感じでしたら、中央寄りに書いていくといいかと思います。そして黒目を大きくですね、書いていただいたら、より似せることができるかと思います。はい。で、瞳ですね。で、目のラインは下のラインはつっているの。はい。で、メガネの位置もよく見ながら描いていきます。目の下の方が、ちょっとメガネの位置が、若干ちょっと下に下がってるっていうか、この大きいメガネの位置がこういう感じですので、粉のところですね。はい。で、このメガネのこの若干下ぐらいに鼻があります。丸いお鼻ですね。はい。これちょっと下だったり上すぎたりしてないかなと思いながら、よく見ながら描いていきます。ように描いていきます。輪郭にですね、このメガネも中に入っています。はい。中に入っているので、そのようにここまで描かないように、描いていきますね。で、メガネの縁もね、よく見えているので、このように描いていきます。縁はですね、バランスよく耳に乗っかる感じですね。
目に乗っかっているので、このように描いていきます。でもちょっとですね、この時点で耳の位置が、もうちょっと下だなって感じですね。でもちょっとこの色はこれで置いといて、このままメガネを描いたら眉毛を描いていこうと思います。で、髪にかかってる感じで、距離がある感じで、上の方ですね、眉毛がありますね。いい感じですが、垂れてもいないんですけども、優しいこの眉毛も、はい、このようにですね、右の眉毛はこんな感じ、反っている感じですね。表現できたらいいかなと思います。逆に左右、同じような眉毛じゃない方が、よりその方らしく表現できますね。そしてこの特徴的な前髪ですね。これですね。これを描いといた方が、しっかり描いといた方がいいかと思います。そして髪の毛もよく見ながら、こういうラインですね。はい。で、こちらもよく見ながら、こういうラインですね。こちらの、そしてこっち。こういう感じですね。その方が、より似てくるかと思います。髪の毛は若干ボリュームが多くてもね、可愛く描けるかと思います。逆に少ないとですね、ちょっと寂しい感じになるので、持っていただいてもいいかと思います。はい、ここまでできました。鼻の筋のラインを入れます。で、ほっぺたも描いておきます。これは意味ないんではないんですが、空間を埋める感じで、割と、なんとなく必要かなという感じで入れております。よかったら入れていただいても全然いいですね。はい。で、鼻を描いて、ここまで大丈夫かなと思いましたら、次はいよいよ口を描いて完成に向け口ですね。この方の口もとても特徴的で描きやすい感じになります。笑顔ですしね。で、とってもいい口ですね。若干上唇と下唇見てみると、上唇の方が少し太めになっています。なので、この方は割と上唇を強調してもいいかと思います。はい。では、笑顔で、まず上のラインから、口のラインから描いていきます。そして、逆ハートみたいな、逆じゃないですね。ハートパターンみたいな口で描いていきます。そしてこのラインが描けた上唇ですね。上唇はこのように描いていきます。で、下唇も若干厚いので、このように描きます。はい、この時点でですね、修正が効くように位置をよく見ます。実はですね、難しいですよね。位置とか、その形とか、意外と難しいんですけど、ここまでこの時点でね、とってもいい感じで書けたら、集中力途切れないように、口も丁寧に書いていきます。はい、この時点でよく写真を見比べてみます。鼻をですね、もう少し上に書いていきます。上に書くほどね、子供っぽく、キャラっぽく書くことができます。こちらね、まだ中学生ということなので、全然子供っぽい感じをね、出していただいてもいいかと思います。はい、ちょっと、鼻を上の方、目に近づける、眼鏡に近づける感じで描いていきます。はい、これで全然ですね、いい感じですね。はい、丸い、ちょっと大きめでも全然いいので、鼻を描きます。はい。目に近づきましたので、似てきましたですね。で、鼻の上を描いたんですけど、それにつれて口もちょっと上かなっていう風に修正していきます。プロでも一発でね、描けないので、修正は全然どんどんしていっていただきたいと思います。そうやって写真を見ながらですね、イベントとかで時間がないとですね、このままで描くこともあるんですが、時間がある場合は、どんどん修正していきます。はい、上の方ですね。上の方かなっていう感じで描いていきます。あんまり上すぎずですね、1ミリ、2ミリ、上に描いてもですね、全然違っていく印象になってきます。はい。なのでね、そのように、写真をよく見ながら慎重に描いていきます。はい。口の上のライン、下のラインが描けたら、上唇を乗せて、こういう風に描いていきます。あんまり位置変わってないように思うんですけれども、実は変わっていますね。ちょっとさっきより違う感じになります。はい。まず、修正したので、鼻と口のラインです。距離ですね。おかしくないな、大丈夫かなっていう感じでしたら、このまま修正、書き続けていきます。この下書きのラインでじわじわ上に上げていってもいいです。全然。全体をまた書き直すとやりにくいかと思いますので、じわじわ上に上げて、線を細くして、そして唇ですね。そしていつものように歯を若干入れて描いていきます。はい。そして下唇ですね。このように描きます。
で、上唇ですね、位置が決まったら、このように少し線を入れるといいかと思います。こっからのこういう感じですね。線を丁寧に入れるとこういう感じですね。普段は簡単バージョン、無駄な線を省いているので、こういう風にします。この線は後の色塗りでコピックで入れるといいかと思いますね。で、この線も後でコピックで入れるといいかと思います。下書きでもここまで書き込んでもいいかと思いますね。はい、こんな感じで書けましたですね。はい、この時点でね、写真撮っていただこうかと思いますね。はい。それで、修正をどんどんしていきます。少しここで角張ってる感じがするので、丸く描いていきます。よりペン入れしやすいように丁寧に仕上げていきますね。そして無駄な線は消していきます。無駄な線があるとペン入れちょっと迷うので、無駄な線を消して、どんどん一本のラインに近づけていきます。そうですね。あと大事なことなんですけど、耳の位置がですね、この方ちょっとこの時点で上の方に書きすぎちゃったので、ちょっと修正しますね。あれですね。はい、耳がね、ラインですね。はい、また若干広がって耳の中が見えてるので、大きめに書いていただいて大丈夫です。この後ろに沿っている耳ではないですね。で、ここもとんがってないですね。全体的に丸い感じですね。耳はとても大事ですので、描いていきます。それによって髪の毛もですね、下まで下ろしていきます。はい、消していただいて、メガネの縁もね、このかけるところも修正していきますね。はい、髪の毛をより下に、方に描いていきますね。丸い感じで大丈夫です。こう丸くなってますね。こっちもですね。で、メガネの縁をまた若干描き直していきます。メガネのこの線は上じゃなくて、こう下に下がってますね。やはり耳の位置が、下なので、まっすぐでもいいんですけど、下に描きます。まっすぐだとなんだかちょっとベタっとした感じになるので、こう、メガネのこのかけるところは若干下に向かって描いていきます。写真じゃよくわからないんですけどね、絵としては、まっすぐより下に描いた方がより絵として上手に見えるかと思います。で、メガネも修正していきます。もうちょっとこっち側は目に近づいているなっていう感じ。いわゆるメガネが少し小さいなっていう感じを印象を受けたので、修正をしていきます。はい。こちらの方、メガネですね。丸メガネが顔を若干小さめに描いて、顔の中に入ってる感じ、しっかり入ってる感じが表現できたらいいかなと思いますね。はい。どんどん修正していきます。眉毛はこの位置。髪型も若干は、だいたいこんな感じでいいですね。ここしっかり開くように描いてくださいね。はい。で、このくるんとした髪の毛。眉毛のちょっと上ですね。こういう感じで描きます。で、分け目ですね。はい。で、もう一度鼻と見てみます。目はいい感じですね。はい。鼻ですね。丸い鼻。ちょっと大きめに。若干気持ち大きめで全然大丈夫です。で、唇ですね。分厚めの唇。はい。この感じがですね、表現できたらどんどん似てくるかと思います。耳ももちろん特徴です。この方、とても描きやすいですね。耳大きいし、目も二重だし、丸眼鏡ですね。唇も特徴的で、とてもキャラっぽい感じなので描きやすいかと思います。そして肩ですね。男性ですので、割としっかめで気持ちしっかりめでも肩幅広い感じでもいいかなと思います。ショート S。少しお待ちくださいね。はい、ありがとうございます。ちょっとズームにしたいな。もうちょっと。で。おー、素晴らしい。似てますね。とてもバランスいいですし、とてもいい感じですね。はい。すごい絵心あるし、素晴らしい。どんどんすごい上達されてる、魅力的な絵になってきてますよね。はい。もうなんかプロにならないのがもう惜しいぐらいですね。はい、素晴らしいですね。目が綺麗ですね。口も、とてもバランスよく描けております。そうですね。こちらですね。上唇もうちょっと厚くてもいいかと思いますね。はい。はい。とっても口がチャーミングな方なんで、はい。きっちり描かなくていいんですけど、当たりだけね、ちゃんと。はい。それでバッチリだと思いますね。もうなんかとっても丁寧で綺麗で、眉毛も丁寧で、耳もバッチリ。OK です。はい。